アジマラの日々これ口実、どうぞよろしくお願いいたします。日々これ口実は禅の言葉ですが、文字通りですと毎日が素晴らしいという意味です。そこから毎日が良き日になるように努めるべきだとか、もっと突き詰めて一日一日を良いとか悪いとか言って一喜一憂するのではなく、常に今この時が大切で、どんな日であってもそれを良しとして受け入れましょうという意味があります。あずまやの日々これ口実では、今日は何の日から始めて、それに関連した事柄や歴史散歩的なことや言葉の処方箋があれば、そういったこともお話しいたします。なぜならば、歴史は繰り返す。昔からいいことも悪いこともあるんです。それをどう受け止めるかのヒントになれば幸いです。7月14日、今日は何の日？1879年の今日、日本初となる伝染病予防の法令、開港コレラ病伝染予防規則が公布されました。それにちなんで、1959年、現在の厚生労働省と日本検疫衛生協会が今日7月14日を検疫記念日に制定しました。コレラは過去200年の間、数年ごとに世界的大流行を繰り返しています。最初のパンデミックは1817年にインドのカルカッタ、今はコルカタっていうんですよね、コルカタで発生し、アジア、アフリカに蔓延、一部は長崎から日本に及びました。これが日本で最初のコレラの流行で、1822年のことです。この時は九州から東へ広がり、東海地方にまで及びましたが、箱根より東には感染せず、江戸での被害はありませんでした。日本は2回目の世界的流行時には波及を免れましたが、3回目の流行は日本に及び、1858年から3年にわたって全国を席巻する大流行、いわゆる安政コレラとなりました。安政コレラは、上海から長崎港に入港したアメリカ船ミシシッピー号の船員がコレラに感染していたのですが、この時の流行は長崎から江戸、そして函館にまで広がりました。長崎でコレラの治療、予防に取り組んだオランダ海軍軍医ポンペは、これ昨日出たポンペですよ。オランダ海軍軍医のポンペは、日本滞在5年回想録の中で、日本人がコレラ大流行の原因を外国にあると考え、時に外国人を敵視するようになったと記録していて、安政のコレラ大流行は攘夷運動を刺激することになりました。ちょっとだけおさらいです。日々これ口実では何度かお話に出てきていますが、開港ですね。1854年の日米和親条約で下田と函館が開港。1858年の日米修好通商条約で下田と函館に加えて横浜、長崎、新潟、神戸が開港されています。明治時代に入ってからも 2,3 年間隔で何万人という単位の患者を出す流行が続きます。1877年には神奈川、神戸、長崎などでコレラが発生し大流行となり、同年、船舶での検疫と地方での一般的な予防法を定めたコレラ病予防法心得が公布されました。1878年には検疫規則を作ったものの、駐日英国公使のハリー・パークスが、日本在住イギリス人はこの規則に従う必要なし、と主張。1879年には、中国の清国ですね。清国から九州にコレラが伝わり、西日本で大流行。この年、これに関連してヘスペリア号事件が起こっています。ヘスペリア号事件とは、西日本でのコレラ大流行を受けた日本当局が、ヘスペリア号に対して、ドイツ船のヘスペリア号に対して、検疫停船仮規則によって検疫を要求したのですが、ヘスペリア号はそれを無視して出航。
横浜港への入港を強行したという事件で、このためにコレラは関東地方でも流行して、この年だけで10万9000人の死者が出ました。このヘスペリア号事件は、国民の間に不平等条約を改正して、領事裁判権を撤廃しなければ、国家の威信は保たれず、国民の安全や生命も守ることができないという認識を広めるきっかけとなり、条約改正要求の高まりをもたらした一つの原因となりました。日本がようやく海航検疫権を獲得するのは、1894年に陸奥宗光外務大臣の下で結ばれた日英通商航海条約などの改正条約が発行、効果の効力の発行ですね、発行した1899年のことでありました。今日はこの辺で失礼いたします。ありがとうございました。